いつもご視聴ありがとうございます。今日は私のプリント楽譜にあるアレンジからチャイコフスキーの花のワルツラテンバージョン、ちょっと楽しい感じですね、お届けしたのですが、このアレンジは中級者さん向けということで、もっともっとこう弾ける方にはちょっと物足りないのではないかなと思い、自分なりにちょっとこういろいろね変えたりしながら今回は弾いているので、まあ応用編ということなんですけれども、まず、今日はそのポイントを解説していきたいと思います。はい、ポイントまず1なんですが、譜面通りだいたい弾いてはいるんですけれども、少しですねバッキングを増やしたりしています。リハーサルマーク B のところを例にしていきたいと思いますけれども、まず譜面通り弾いていきます。譜面通り弾いてみました。意外とね、自分でもこの通り弾くっていうのがなかなか難しくてですね、つい違うこと弾いてしまいそうになって、何回も取り直してしまったんですけれども、はい、それでは
ちょっとこうリズムを変えたバージョンでいきたいと思います。はい、こんな感じですね。左手の、ベースパターンなんですけども、ちょっとこれですね、全部規則的なパターンになっているので、少しシンコペーションにしてあげたりとか、例えばですね、みたいな感じとかで、右手なんですけども、少しですね、右手余裕のある方はメロディーの間にこうちょっとですね、バキュームを入れるっていうんですかね、ちょっとリズムをチャラって変えてみたりとか、こんな感じですね。こうするとちょっとこなれた感じというか、おしゃれな感じになるんじゃないかなと思います。そして次ですね、リハーサルマーク C の前なんですが、ここは完全に即興演奏を入れています。D6 そして C メジャーセブンスという、コードの上でいろいろ遊んでいるんですが、みたいな感じですね。ここの部分なんですが、このコードに乗せてですね、チャイコフスキーの他の作品、クルミアリ人形の係だったりとかもいろいろするんですけども、ちょっと入れて遊んでみております。例えばですね、中国の踊りですね、このクルミアリ人形のみたいのとか、あとはチャイコフスキーのピアノ協奏曲それから白鳥の湖、これをですね、このコード上に乗せていろいろ遊んでみています。こんな感じです。こんな感じですね。何でもいいんですけども、チャイコフスキーの曲じゃなくてもよくてですね、ちょっとこのコード内で遊んでみてはいかがでしょうか。でですね、結構音ぶつかったりしてるんですけども、こういうのってぶつかったりしてても、そのまま強引に弾いちゃってる感じの方が面白いので、いろいろな、曲思いついたら入れていただければと思います。そしてコーダのところなんですけれども、ちょっとですね、いろいろな関係、紙面の関係とかがありまして、長くできなくてですね、少しあっさり終わってしまっているので、最後の2つのコードですね、これは A メジャーセブンス、そして E フラット音程、はい、D の、ベースの音の中で動いているコードなんですけども、ここの部分をちょっと引き伸ばして、弾いております。こんな感じです。こんな感じなんですけれども、いろいろですね、手を加えることによってですね、中級者さん向けの譜面ではあるんですけれども、ちょっとこう華やかに、ゴージャスな感じになるんじゃないかなと思います。そしてですね、さらに余裕のある方はですね、ハトノワルツクラシックの原曲の、ハープがこうね、たくさんこう あると思うんですけども、これをこの頭につけて、そして入ってみてもいいんじゃないかなと思います。そんな風にしていろいろ遊んでみてはいかがでしょうか。はい、最後までご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。